はい、本日はですね、6000円以下で買える買って間違いない6種の神器を紹介していきたいなというふうに思います。で、早速この辺にバッと映ってあるんですけど、まあ、まずですね、こんな変な服装してるおっさんに言われたくないわっていう感じだと思うんですけど、まあ、変な服装してるおっさんはちょっと一回置いといても、まあ、実際使ってみてあ、よかったなとかって思うし、これで6000円やったら、まあ、来年も使えるし、まあ、ちょっと夏はもしかしたら終わるかもしれへんけども、しばらくまた使えるやろなっていうようなアイテムになってるので、まあ、その辺を紹介していきたいなというふうに思うんですけども、まあ、基本的にはアウトドアブランドやったりとか、あと良質なもの、ちゃんとしたメーカーのものとかをまあご紹介していく流れになってるんですけど、まあ、それで6000円以下で買えるんやったら、まあ、これは買いでしょうということになってるので、まあ、特に夏場コーディネート迷われてる方とかやったら、これを逆にトータルで揃えちゃえば全身コーディネートもできちゃうし、まあ、なんやったら気になるアイテムだけ、ちょっと例えばサンダルだけ買おうかとか T シャツだけ買おうかっていうことも全然できたりするので、まあ、その辺の6種の神器っていうというぐらいなので6個ありますので、そちらを紹介していきたいなというふうに思います。ではまずですね、6000以下で買えるアイテム一つ目っていうのはですね、こちらのショーツになってるんですけど、こちらのショーツがノースフェイスのバーサタイルショーツというショーツになってですね、これに関しては水陸両用で使えるっていうことになってるので、例えば街中で普通に使うのもそうなんですけども、アウトドアキャンプで使ったりだとか、あとそれ以外にはあったら海水浴でも使ったりはできるんですけども、ただ海水浴で使うときは一つご注意なんですが、これですね、中にインナーとかライナーとかが入ってないので、ノーパンでこれ履いちゃうと、ものすごいこう隙間からちょっ とお稲荷さんが見えちゃうというか、どんぐりさんが見えちゃうというか、ちょっとそういうのがあるので、まあ、それはちょっと気をつけていただきたいんですけど、一応まあ水陸両用で作られているパンツになってまして、でなおかつ値段が、消費税込みになってくると6380円っていうことで、初っ端からお前6000円超えてるやないかいう感じなんですけども、まあ、税を入る前であれば、税抜きであれば、まあ、5000円台で買えるっていうことは、まあ、これ6000円、アンダー6000円に入るだろうということで、まずはこちらショーツですね、ノースフェイスのバーサタイルショーツが、6種の神器1つ目になってるんですけど、もうあと1000円2000円出していくと、僕が大好きなパタゴニアのバギーズショーツっていうのもあって、今もまさに履いてるんですけど、まあ、それを紹介はできるんですけど、アンダー6000円でご紹介していくってなってくると、まあ、これが一番いいんじゃないかなというところでご紹介してみました。まあ、ただですね、サイズ感がちょっと短めになってるので、あんまりそういうのがお好きじゃない方はちょっとこれはスルーされた方がいいと思うんですけど、まあ、別にそういうのあんま気にならない方とかであれば全然問題ないと思いますし、まあ、どっちかっていうと足の太い方はちょっと似合うのが難しいかもしれないんですけども、まあ、そんなもん好みなんで、まあ、好きなものを履けばいいと思うので、まあ、そんな感じでちょっと短めになってますよっていう感じになっております。まあ、それが一つ目になってて、次二つ目っていうのがですね、次はトップスですね。この一番後ろに見えてる T シャツになるんですけど、こちらが、まあ、僕の動画をよく見ていただいてる方だったらすぐに分かるかなと思うんですけど、フォースはベターという日本のメーカーになってるんですが、この T シャツ結構しっかりした感じに見えると思うんですけど、これ僕も20回以上着てるんですよね。いうのにこんなクタッとしてない感じやし、まあそれやったらお値段するんでしょっていう感じだと思うんですけど、この T シャツは1枚で2000円っていうことになってるので、僕全然これ回し物でもなんでもないんですけど、僕が個人的に気に入ってるので紹介してるんですけども、これは何回洗ったりとかしてもよれにくいような感じになってて、まあ2000円一応パックで2枚入り4000円でってことは1枚2000円だよねっていう計算にもなってるんですけども、まあ例えばワンシーズンバーッと着倒しちゃっても全然よれたりはしないですし、まあほんならまた来年着ようかっていうこともできると思いますし、さらにまあ例えばこう汚れたりとか、白なんでやっぱりこうなんか飛んできて汚れたとか、コーヒー飛んできたとか、あと小学生がアイスぶつけてきたとか、いろいろあると思うんで、そういうのがあった時とかは、まあ2000円やからいいかって思えるような値段っていうのもまあまあいいんかなというところでこちらを紹介したんですけども、まあ、白 T って値段をめちゃくちゃ上げるからって頑丈なものになるわけじゃないじゃないですか。で逆に安いからって言ってチープなんかって言われたらそんなこともないから、いろんな T シャツ着てた感じで言うと、これ2000円やってめちゃくちゃコスパいいやろなと思ったんで、これを紹介していって、まあ、さっき言ったみたいなバーサタイルショーツとこうセットアップで合わせれるような感じになってるので、これセットアップで合わせてもこっち6000円で言いますよ、6000円以下で買えるし、でこれは2000円ぐらいで買えるので、これ上下で今で8000円ぐらいですよねっていうのが、6種の神器の2つ目。で次が3つ目っていうのが、ここに置いてるサンダルですね。これ暗くて見えてるか見えてないか、こんな感じのサンダルになってるんですけど、これはもう言わずと知れたテバっていうブランドの、アメリカのブランドになってるんですけど、まあ、そのサンダルになってて、結局靴ってそうなんですけど、持ちは持ち屋なんですよね。専門のとこにやってるのってやっぱ勝てないんですよ。っていうのも他のブランドでもこういう似たようなサンダル
ンダルって結構出てたりするんかなとは思うんですけど、やっぱりこれはもともとサンダルをメインで作ってるブランドなんで、それだけやっぱりコスパもいいですし、もちろん製品としても間違いないんですけど、他のブランドで似たようなアイテムを作ろうと思うとやっぱり値段がちょっと高いとか、あとちょっとした靴ずれが起こってきたりとか、なんか微妙に不満点が出てくるんですよね。って考えるとやっぱり持ちは持ちやなんで、ちゃんと専門的にやってるところの安心感というか、まあ、僕基本的に靴とか足元に履くやつは全部シューズメーカーとかでしか買わないんですけど、まあ、これもそういった安心感があるようなサンダルになってて、一応これ日本の正規代理店というか取扱店で購入しようと思ったら8000円ぐらいになっちゃうので、おい6000円じゃないやんけっていう感じだと思うんですけど、これ安心していただければいいかなと思うんですが、僕もこれ並行輸入、海外からの並行輸入で購入してるんですけど、まあ、それであってもちゃんとした本物というか、むしろそっちの方が本物というか、並行輸入してるやつの方が本物じゃないですか、向こうのものなんで。でそれであれば5000円台とかで買えちゃうので、まあ、どうしても日本の正規代理店を通したい方であれば8000円になっちゃうんですけど、まあ、要は仲介手数料取られてるだけなんで、まあ、それ考えると全然並行輸入で問題ないんかなというふうに思いますので、まあ、僕もこれ履いてても結構楽やし、あと合わせるのがめっちゃ楽なんですよね。さっき紹介したようなこういうショーツを履いたりとかして、こう生足なってる状態になって、何履いたらいいのって言われたら迷わずにこれを履けばもうそれだけで夏っぽいんですよ。だからショーツの足元って、例えばスニーカー履くにしても、まあ、バンズの方がいいんかなとか、ハイテクスニーカーはどうなんかな、じゃあ靴下合わせた方がいいんかなとか考えると思うんですけど、これ何も考えないとこれだけパッて素足で履いちゃったらもうそれでしまいになってるので、まあ、これはほんまにその六種の神器っていうその神が入るぐらいの、ちゃんとしたアイテムやなと思うんですけど、合わせやすさもあるし、でちゃんと性能もいいし値段も安いっていう、まあこれは完全に六種の神器入るでしょっていう感じなんですけど、まあ、そういったアイテムということになっております。でまあこれに関してはもう何十年も続いてるので、いきなり来年なくなるとか、いきなり来年ダサくなるってことはなくて、まあ、もちろんそのブランドがなくなる可能性はあるんですけども、まあ、来年いきなり履けなくなるってことは多分ないと思うので、まあ、これは買っといて損ないんじゃないかなというふうに思いますので、これが3つ目ですね。そして4つ目がですね、こういうスポーツサンダルがあんまり好きじゃないっていう方もいらっしゃると思うんです。まあ僕もあんまり好きじゃなかったんですけど、まあ、そういう方とかはこういうウーアーのサンダルですね、こういうスライドタイプのサンダルとかも、まあ、今最近流行りじゃないですか。だからこういうリカバリーサンダルとか履いて、まあ、足元楽に過ごすっていうのも、スポーツさんがちょっと苦手な方なんかはこういうスライドサンダルがおすすめかなというふうに思います。ちなみにどっちの方が楽やねんっていうと、圧倒的にこっちのリカバリーサンダルの方がめちゃくちゃ楽やし、僕の動画これ見ていただいて、まあ、僕の先輩とかも買ったらしいんですけど、これ影響されて買ったわって言ってたんですけど、これやっぱそれぐらいめちゃくちゃいいんですよね。だから履き心地とかで言うならこっちで、ファッションで合わせやすさで言うなら、まあ、間違いなく手羽やと思うんですけど、まあ、そういった感じになってて、まあ、これに関しては合わせやすい云々っていうよりも、やっぱり夏場ってどうしても素足に近づいたりとか、まあ、部屋とかでもそうやと思うんですけど、まあ、素足で歩いたりすると疲れるんですよね。で結構なんか疲労感溜まったりするんですけど、このリカバリーサンダル履いておけばそんな疲れることないというか、普通のスニーカーより履き心地いいので、むしろ楽ぐらいな感覚で履けちゃうので、まあ、これは外用じゃなくても部屋用としても全然使えると思うので、なんやったら僕部屋用としてこれ使ってるので、まあ、この辺は、6種の神器の4つ目かなというふうに思います。で次がですね、6種の神器5つ目っていうのがですね、この前に置いてあるこのカバンですね。このマカ2というカバンになってるんですけど、これに関しては特に夏場、今の時期とかもそうなんですけど、夏場以外であっても、まあ、秋口とか冬とかもこういうのって重宝しますし、あと人によったらこういう財布とか長財布入れるよっていう方もいらっしゃるんですけど、それ以外にやったら、まあ、カメラとかであったりとか、カメラのレンズとかっていうのも入れたりするので、もうそういう趣味とかで使う時とかでも使えたりしちゃうっていうことで使い勝手いいですし、あとまあさらにその奥さんとか彼女さんとか、アベックの方とかやったらですね、この彼女とか女性の方に渡してあげても結構これ使い勝手いいって言うと喜んだりするので、例えば夏場は俺が使うけど、秋冬春に関してはお前使ってもええでって言って渡してあげるっていうのも一つの手やと思うので、これ5500円ぐらいやったと思うんですけど、それでこれだけの使い勝手があるんやったら、まあこれは買いやなというふうに思うので、これは6種の神器の5つ目ですね。まあっていうのも、僕が一番気に入ってるのはこのポケットなんですよね。スマホをポチンって入れれるこのポケットで、しかもチャックとかないからすぐに取り出せるっていう、この簡単さというか利便さというか使い勝手が追求されてるこの感じが、まあ僕は好きなんですけども、これ今普段は嫁が使ってるので、これ中見たらほんまに女子っぽいやつがいっぱい入ってて、アルコールとか、あとはなんかそのハンカチとか、あとそれ以外にあと財布とかティッシュとか小物なんかもいっぱい入るような感じになってるので、まあ、これが6種の神器の5つ目となります。で6種の神器最後6つ目っていうのがですね、ここに今出てる
このレザーのケースになってるんですよね。これが何かっていうと、以前あのセカンドチャンネルでは紹介してるんですけど、これ土地レザーを使ってるレザーのカードケースになってるんですけど、これに関してはカードケース以外にも財布とか、あとまあ長財布もあれば短い折りたたみの2つ財布もあったりするんですけど、これいかんせん値段が安いんですよね。なんでかっていうと、これ工場が直接販売してるので仲介マージンとかが全然入ってなくて、それで値段が安いんですけど、これカードケースは僕名刺とか入れてるんですけど、これに関しては3000いくらで購入できて、さらに財布とかであっても1万円以下ぐらいで購入できたりするので、普通閉じ切りレザーって、まあ、あのスローっていうブランドとかあったりするんですけど、そういうブランドとか見たら普通に1万2万3万とか平気でするんですけど、まあ、それが多分適正価格というか、普通は仲介業者が入るだそうだと思うんですけど、これに関しては栃木で加工されたレザーを奈良に持ってきて、奈良の工場が作ってるっていう感じになってて、さらにそれを仲介はなしでそのままお客さんに渡してるので値段が抑えられてる。でしかもヌメ革やからどんどん味も出てくるし、まあ、自分ならではの柔らかさが出てきたりとか、経年変化を楽しめて、なおかつその値段でできるっていうところで、まあ、これはレザーが好きな方もそうなんですけど、別にレザーに興味がないっていう方もやっぱり値段が高くて手出しにくかったってなっても、本物を味わえば、あ、次値段高くなっても買おうと思えるんですけど、まあ、そのまず第一段階として栃木レザーって本物でめちゃくちゃいいので、それをこの安い値段で買えて、でさらに気に入ればもっと高いものを買えばいいと思うんですけど、まず導入としてもいいと思いますし、レザー好きの方でもこれ結構うなるような感じかなと思うので、これは6種の神器の6つ目最後かなというふうに思います。まあ、これもあの普段全部トータルでコーディネートできるような感じになってて、今の全部紹介したのガチャンって合わせちゃうとこんな感じで、まあ、手は履いて、でバーサタイルショーツのズボンを履いて、でトップスの T シャツはフォーサーベタを着てるっていう、今紹介したまんまで、マカ2のカバンを持ってるっていう、まさに今紹介したまんまになってて、これでトータルで多分2万いってないと思うんですよね。 T シャツが2000円で、パンツが6000円で、サンダルが5000円いくらで、1万3000なんぼですよね。でさらにマカ2で5500円なんで、ちょうど1万9000ぐらいでこのコーディネートができちゃうっていうことで、で6種の神器としてはもう揃っちゃって、まあそれの好きなうちを取っていってもらえばいいかなとは思うんですけど、まあそれとはもう一つ別に6種の神器、まあカッコプラスアルファぐらいの、このアルファをちょっと紹介したんですけど、それが何かというと、このゾイドバッグなんですよね。でこのゾイドバッグっていかにもこうミリタリーな感じで軍っぽい感じではあるんですけど、まあ、これサイズはいろいろあったりとかして、これが一番小さい S サイズで、こっちが M サイズで、まあ、いかにもミリタリーっぽい感じじゃないですか。でこれにまあ小物とか入れたりしてリュックに掘り込んだりはするので、あんまりこれをメインで持ち歩くようなカバンではないんですけども、まあ、ちょっと小分けしたいなとか、ちょっと遠征の時に荷物入れたいなとかっていう時にはこれめちゃくちゃおすすめで、ミステリーランチっていうめちゃくちゃ有名なブランドが出してるにもかかわらず値段がなんと1000円台という、まあこれもあの通販番組みたいな喋り方しますけど、それぐらいコスパがいいので、これはちょっと買っとっても失敗もないというか、別に使わんかったら、まあ、この中にあの通帳とか入れたりとかして通帳入れにしといたらいいし、でそれ以外にもこう旅行用としても歯磨きとかのセット、これ全部に放り込んどいて、ずっと家の中に置いといて、旅行行く時だけこれパッて持って行ったりしてもいいし、まあ、それぐらいこう使い勝手が絶対あるんですよね。なのでこれは6種の神器とはちょっと関係はないんですけど、まあ、一応プラスアルファとしてこれは紹介しておきました。まあ、ちなみに僕はですね、こっちにカメラ関係の充電とか、あの SD カードとか入れてて、こっちに関しては音声関係マイクとか入れてるんですけど、まあ、そういった使い方をしておりますということで、まあ、ざっと紹介したあのアイテムっていうのはですね、一応動画説明欄には貼っとくんですけど、まあ、さっきも言ったみたいにこういう手羽とかやったら日本の正規代理店通すともうちょっと値段は高くなったりはするので、基本的には僕が購入したお店とかの値段を一応お話ししたんで、まあ、そういうのは貼っとくんですけども、まあ、これから夏本番のコーディネートの足しにしてもらったりしたらいいかなというふうに思いますし、まあ、例えば夏も終わりかけやねんっていう時であれば、まあ、来年に向けて先に買っちゃっとくっていうのも全然ありかなというふうに思うので、まあ、今紹介したあたりなんかは多分あの来年着ててダサいっていうことは多分ないと思うので、来年再来年もうちょっと先も着れるんじゃないかなというふうには思います。まあ、あの中途半端な値段の、安いもん買ってファンシーズンしか着いひんぐらいやったら、ちゃんとしたブランドの、まあ、ちゃんとしたもん買って長く着るっていう着方が僕は好きなんで、まあ、そんな感じで紹介したということになっているので、本日はですね、6000以下で購入できる買って間違いない6種の神器を紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。